お電話で、はい、お願いします。で、こういう件あるので使いたいんですけど、おっしゃっていただければ。これ一人？一人一枚？そうですね。オートサイトの区画の、なるほど。わかりました。ありがとうございます。いらっしゃいました。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。本日は駄菓子屋はなたまいらっしゃいませ。面白い。誠にありがとうございます。お邪魔します。入ってってくださいよ。あったかいですよ。お邪魔します。どうぞ、土足でそのままどうぞ。お、やっぱあったかいわ。失敗したんだ。専用の買わなきゃならないのさ、タンクより高いしなと思って。ええ、はい。お尻は。なんか
やりたかったんだ。1時34分。でこれロックついてないのでちょっと豆がこぼれないようにしっかり合わせてもらって、こんな感じで振っていきます。で、豆がだんだん温まってきたら、第一焙煎が始まります。でその第一焙煎が終わったぐらいが多分浅入りの豆です。なってきたなっていう分かってくると思います。このいびきで 180g ぐらいがまでできるなって私は思ってるんですけど、今日はちょっと少なめの鮭なので取りやすいしやりやすいかな。で今皮むけてきてますね。これが豆によってはすごくちっちゃくむけるのがあったりとか、むけ方とか皮が出る量も全然違ってきます。でだんだん皮がむけてくる頃に少し最初より色が変わってきてますね。でもまだコーヒーらしい香りはしてないと思います。ちょっとパチパチ言ってきます。この音も頼りにやっていくと焚き火とかでやると本当時間かかるんですよね。だから10分経ったからできたかなと思うとそうじゃなくて、やっぱそのパチパチはじける音が頼りに1焙煎になったなとか2焙煎になったなっていうのを見てあげてほしいと思います。今ですね、第1焙煎っていうのが
バチバチと始まって、このチリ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 って始まってるの分かりますか？これがもう2回戦目に突入してます。3日目ぐらいからこの紙に油が浮いてきて、味もちょっとずつ変わってきますので、1日1杯楽しまれてください。じゃじゃーん。わー、すげえ。つやつや。こんな照り出るんだ。照り出ます。ここまで来ると深い。やっぱり1回目より照りが出てる気がします。開いてみましょうか。こちらでございます。おめでとうございます。はい、どうも。白カップで調整したら白カップが増えた。You destroy my body, you destroy my
くいらない。豚肉と白菜が主役を重ねな。マイナス1度。Wow.